探検コース、この奥が探検コースで、コウモリ通路になってる。コウモリ通路絶対やだ。今回は探検コース、今回はもうこの一般コース、あ、一般コースですね、よかった。よし、じゃあ出発。鍾乳洞兼鍾乳洞好きの兼出発。おお、なんかすごいね。やだ、なんかコウモリの絵がいっぱいあるんだけど。絵でしょ。なんかメルヘンな感じ。鍾乳洞に似てたけど。おお、いきなり、え、いきなり、おお、おお、広い。整備されすぎて探検感が何もないんだ。あ、確かに。え、なんかすごい。この石柱年齢5万年だって。 5万年すごい。これなんか、これ気持ち悪い。コウモリのアパート昔住んでた。やだ。よかった、もう今は退去なさったんですね。あ、よかったです。それは、なんか、あ、いた、いた、証ね、えコウモリちゃんがもう退去されて、あ、よかった、よかった。香辛料払わなかった。香辛料払わ、香辛料あるのかな。ここ入り口より500メートルもう500メートル歩いてきた。でかっ。ガイドが一緒に行くの。これ行きたかったんじゃないの？うん。うんって。焼酎の熟成やってる。焼酎の熟成。さすが。さすが熊焼酎。美味しくできそうですね。コウモリグアナ。コウモリ？糞の土って書いてある。オーマイガーッ。どうでしたか、ケイさん。終わっちゃった。終わっちゃったよ、探検。なんか整備されてたから、あんま探検感ないよね。不完全燃焼が噛んだでしょ。不完全燃焼は、まあ、K みたいに鍾乳洞好きの人は探検コースの1時間コース行った方がいいね、うん、ガイド付きだし、ね、ガイドさん長靴とライトと
なんかレンタルするんでしょ、してすごいとこ行くらしいので、まあ、あなたもそっちの方が良かったんでしょうね、ここの久泉堂はなんかいろいろ施設があって、ここモンベルが入ってたりカフェがあったりレストラン、そこに木のサウナがある、木製サウナ。で、こっちはあれはエジソンミュージアムだって、あの臨時休業中だって、あ、丸いのね。これは何でしょうかね、あ、物産館的なのかな。あ、アンテナショップ。九泉堂オリジナルキャラメル、美味しそう。ジャフの会員証で50円引きです。八代市の道の駅坂本に来てます。今日日曜日なんですけど、実はこれが元々の道の駅だったんだけど、この裏に川、熊川かながあって、このちょうど屋根のところまでもう3、4年前の川氾濫して水害の時に来ちゃった、水が来ちゃったみたいで、で今閉館口をしてて、ちょうどこっちの方で坂本復興商店街っていうのをされてます。で、実は、ここの川の堤防をちょっと上げて今工事をされていて、この建物を取り壊して2027年に新しく建て直してまた道の駅オープンするそうです。なのでぜひこちらに来られたら立ち寄ってみてください。すごく静かで山あいの素敵な道の駅です。グラベシュドなんかパッと見カレーパンみたいな。
シュタインなんだけど、熊本ポート八代。うわー、あそこのセメントも今も看板のところにいる。あ、本当だ。こことか、くまモンポート。あー、なんかいろんなくまモン、あれ、いろんなくまモン、くまモンって一人じゃなかったっけ。とあるテーマパークのキャラクターと一緒で瞬間移動するんだよ。あ、瞬間移動してんのか。あ、やってしまった。かの有名なユリモンだ。ほら、お腹の大きさとかぴったり。あなたとキモン。なんか結構でかくない？165cm。あ、そうなの。ユリちっちゃいな。うん、私はなんか、ケイモン。ケイちゃん食べ過ぎだよ。ケイモン。ケイモン。優しく触ってねって書いてあるよ。クマモン。十二支クマモン。クマモン、合唱隊とか行ってみなきゃ。おー、こっちから見たら、あ、クマモンが、ちょっと画面だと見づらいな。クマモンとフェリーで。汗より熊本っぽいとこ来てる。じゃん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 じゃーん。ただー、熊本がいっぱいいる。熊本は一人じゃなかったのかも。一人、人の。あー、熊本。うわー、うわー、熊本いっぱいいる。くまモンだ。熊本くま。じゃあ、てか。わあ、表情が違う、微妙にくまモン。
パークの後ろにもう海で、向こうは全部天草諸島です。すごい。次は全部。あれ、ちょっと七門がいなくなったな。七門どこ行ったんだろう。七門、じゃあこれ八門だ。七門いた。七門いた。七門動けんのか。すごいな。全部で84体いる、84門いるんだって。あれ、あ、間違えた。七門だったこれ。でなんかね、あの合唱隊のくまモンは肥後54万石にちなんで54門いるらしい。てよ。あ、そうだった、七門だった。
ませんお客様。あ、すいません。あ、ごめんなさい。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。雨が今は止んでるね。ねえ、むっちゃでかい猫ちゃんがいる。そう、むっちゃでかいお腹がいる。ほら、大きくない猫ちゃんたち。入館料無料なんだ。入館料無料なんだ。綺麗らしいのでちょっと行ってみます。すごい道の駅に生田のカフェに電源がある。ゆりさん、お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。今日で50。違う、もうそんなのあって。ケーキ食べましょう。おいしそうね。これが美味しそうなんだよね。うん、美味しそう。美味しそう。ありがとう。ゆりの誕生日。これはニンニク豆腐ジュレね。ニン豆腐？あ、ニン豆腐。で、これが私が選んだ。中にカスタード入ってるらしい。これケイが選んだチーズケーキ。ロールケーキの上にレアチーズみたいな。おいしそうじゃないか。いただきます。ケーキ一つ。何これ？え、これケーキ何これ？それ杏仁豆腐。なんか太さあるけど、なんか体重倍になっちゃうよ。大丈夫よ。いただきます。いただきます。じゃあどうぞ主役から。じゃあまずはこのケーキからいただきますね。うん、おいしい。ふわふわ。うん、スポンジがふわふわ。主張が強い。なんかすごいフルーツいっぱい乗ってるね。ね、このね、いちごが絶対食べたくて、私。
人でもキウイ好きだから先にキウイ食べよう。イチゴじゃないうんうんうん、おいしい、甘い、おいしい、うん。